君に溶岩の小箱を送りたい。10万個も貴重な真珠を散りばめた。そしてその材料の中には君が欲しいものを何でも買える宝物が入っている。緑に囲まれた家を送りたい。たくさんの横りが降り注ぎ、スバラの香りが漂う。コシカレーションライラックの香りが漂う家を。でもこれら全てを君に送ることはできない。僕には何もない。僕は工事中だ。かろうじて生きているだけ。でも一つだけ確かなことがある。僕の人生には神様から授かった贈り物がある。僕だけが持つ心、そしてそれを君だけに贈りたい。全てを君に送ることはできない。僕には何もない。僕は小づくだ。かろうじて生きているだけ。しかし一つだけ確かなことがあります。私の人生には神様から授かった贈り物があります。それは私だけが持つ特別な心です。そして私はそれをあなただけに捧げたいのです。